セントラルに来ています。今日はね、晴れてるんですよ。霧みたいなのが出てて、今日からみんな大体半袖ですね。今日はね、29度天気予報だから、もっと体感気温もっとすごいと思います。はい。今からですね、ランタオ島のムイボに行きます。1時10分のファストボートです。28.7メートル。外人がよう乗ってるからやっぱこれやね。多分ね、これ2回目はもんですね。変なボート来たわ、あれ。久しぶりやな。いいね。ムイボに来ました。いいね。久しぶりやね。なんかね、ほんま久しぶり。20年ぶりぐらいちゃうかな。今からちょっと歩いて行きます。これが市場ですね。暑いな。15分、シルバー前10分。これを全部行くみたいね。めっちゃええな。めっちゃええやん。めっちゃええな。いやー、すごいな。ずっとここから歩いて、あれがホテルか。いやー、ちっこい魚ばっかり。いやー、
ええなあ、ほんまええな。めちゃくちゃええな。こういうのがいいよな。これがワットマーケットですね。スターバックスまであるよ。あ、外人住むよな。ええもんな。なかなか。これはええわ。面白そうやな。うん。